Meshtabi Season 4. Konkai no Meshtabi wa Gachi de Mata Tabathai Obi Hero Kaiwai Shichusha Tarakomi Special Des. それでは早速 Let's get it started. 1. Shintoku. Kyodo Gakusha Shintoku Mintal. 新徳町の中心部 JR 新徳駅から車で10分ほどの新徳山のふもとにあります。見てください。共同学者新徳農場が営むとってもカントリーなこのカフェ。新徳共同学者とは1978年から始まった特定非営利活動法人で、引きこもり、不登校児、障害者、非行少年などと呼ばれた悩みを抱えた人々が自ら考え、共に働き、経済的にも精神的にも自立し、暮らしていけるようにと設けられた施設なのだそう。なるほど、 NPO 法人ってやつね。はい。ミンタルとはアイヌ語で広場、人の行き交う場所という意味で、神々の遊ぶ庭という意味でカムイミンタルなんていう言葉もあるね。カムイミンタルの塩のミンタルだ。天気のいい日はテラス席が大好物のメシタビーズ。テーブルに着くと人懐っこい看板猫が出迎えてくれます。ただ猫ちゃん料理に目がないのでテーブルに登ってきちゃうからね、気をつけてください。はい、こちらで作られているラクレットチーズがたっぷりかかったじゃがいも、おいちゃんの大好物だね。大好きなじゃがいもを朝食で食べれるなんて素敵な一日の予感でございます。嬉しすぎる。わちきは農薬を使わずに育てられた野菜たちをサラダでいただきます。チーズスコーンもさっくりで美味しいざますね。なんて健康的な朝ごはんでございましょう。これぞ北海道満喫ライフじゃございませんか。ねえ、マヨネーズなしでじゃがいもを食べたのはシーズン1のエルシット以来だね。なあ、あれは3年前を見る。いや素敵な場所でしたね。教えてくれたビューアーさんありがとうございました。ありがとうございました。帰りはまた別の猫ちゃんがお見送りに来てくれてね。ねえ、おじさんお帰りはこっちだにゃーってね、ずーっと案内してくれました。なんとも癒されまくりミンタルっす。ね。 2. Nishi Jiu Nana Jo Kita 1. Chuka Soba Marufuji Show 10. こちらは中華そばのリコメンド店ね。 Recommend. 2020年オープンだからかなり新しめのお店のようで。はい、事前調査でウェブリサーチしたところ、優しい昭和の昔風ラーメンっていう書き込みが多かったのでね、優しいってのは嬉しいんですけど、あんまり期待してなかったんです。実はスタンダード中華そばっぽいのかな思ってね。あらら。ところがですよ、うん、出てきたラーメンがこちら。あら、これはねえ、出てきた瞬間ネオっぽい中華そばだな思いましたね。ネオマガリン。ネオソフトじゃねえよ。ネオはギリシャ語で新しいを意味する言葉。最新であることを表す英語のニューとは異なり、復活やリニューアルの意味も含まれる昔のものが新しくなる近代次世代というニュアンスの言葉なんです。なるほどね。ネオ中華そばってわけね。ああ、基本は中華そばなんだけど、屋台や大衆食堂発祥の中華そばからの近代に専門料理のような中華そば、いわば高級中華そばに進化させている前衛的中華そば店って印象だね。札幌でいうと徳一さんやラボ Q さんや朝ラーのうさぎさんなんかがこのタイプかな。なあ、美味しいのばっかり。こちらはそういうレベルのラーメンかと思います。すごい。他の味もぜひ食べたいお店ですね。塩もうまそうだったんだよね。隣で塩を食べてたおいちゃんがね、ずーっとってうなりながら食べてたからね。食べたいわ。麺がウルトラうまいから油そばも美味しいんじゃないかな。ここネオ中華そばといえば例のパッツン系の麺。あ、ブルゾンちえみのボブヘアのようなパッツンさ。その例えはなんか嫌。あ、やっぱり、南田陽子の方がいいかな。誰。 3. Nishi Jiu Hachi Jo Manami 5. Beluga Ruta. 2023年オープン。こちらのランチは1種類1本勝負で完全予約制のお店。こちらは確か元スタッフだったというビューアーさんからタレコミいただいてたんじゃなかったっけな。そうなの。
でもね、ランチとしてはお高めなので、ケチケチミスタービーズ一人ぼっちでお邪魔しました。二人で行ったらゲーセン吹っ飛んじゃいますからね。本当はおいちゃんも食べたかったんだけどおいちゃんにはラーメンカレーっていう任務がございますんでね。本当は2人での方が絶対いい感じのお料理だったから残念。お料理の内容はシーリーによって変わるみたいですが、まさに映えランチでございます。ああ、こういうの女子的に好きなやつでしょ。はい、大好物ザンス。ウッドプレートにはサラダからメイン料理がずらーり、タワーにはピンチョスにデザートまで。すんごいねこれ。そうなの。おいちゃん大好きカダイフを使ったエビフライ、美味しかった。ああ、カダイフいいね。でもどちらかさずに綺麗に食べるかが課題っす。しょうもな。でも本当に綺麗に食べるのは難しい。鼻息で飛ぶぞ。一品一品に惜しみなく細やかな手が加えられていて、どれも美味しかったな。あ、これは手間もかかるし予約なしじゃ無理なやつだわねえ、すんごいでしょ。ママやマダムはもちろんおデートにもいいですよ系のお店。素敵なお店情報ありがとうございました。4. Jiyugaoka Ramen Grape。なんと地場スーパー福原さんと一つ屋根の下にございますこちらのラーメン屋さん。そうなんです。福原さんといえばさあの愛ちゃんを思い出しますが、こちらの福原さんは十勝釧路管内に40店舗以上あるスーパーマーケットチェーンでございます。セコマより多いんでないくらいの勢いであるわよね。福原さんの一角にございますこちらのラーメン、視聴者さんから食べ込みいただきましてね。食べ込み、食べることの垂れ込みで食べ込み。そう一緒なるほど。まあスーパーの横にあるっていうだけであんま美味しそうなイメージ湧かないんですよね本来。ところがどっか見てください。まずこのビジュアル、なんとサイケデリックな。サイケデリック。おー、ウルトラ Q のオープニングみたい。よく知ってるね、そんな古いの。知るわけないでしょ。見た目でよだれダラダラでございます。このホワジャオの香りがいいですね。そしてしびれるほどではない絶妙なホワジャオ加減。これは美味しい。だけどね、一番人気はスタミナラーメンらしいんだよねここんち。食べたいですね。でもメニューを見るとニンニクマシマシとか野菜山盛りとかね、二郎系の感じで食べるのがいいのかな系のお店なのかなっていうのもあるんですけど、ただこの担々麺をいただいた印象ではそういうんじゃなくてちゃんと美味しいって言ったらおかしいですけど、あと 3,4 回食べてみてね。 3,4 回も自分がどのラーメンが一番お気に入りなのかを試してみたいですね。これは気に入りましたよ。甘辛のバランスが蒙古タンメンや青森のあさりさんのネギラーメンと通ずるような麻薬感ありますね。おー、すごい。絶対美味しいやつ。また帯広行きたくなっちゃう。年明け早々にだね。早く来い来い。なんか呪いの音楽かなんか早く来い来い。 5. ニューヨーク Makubetsu Satsunaigawa Garden Onsen。薩内川のほとりに立つシャトーのような立派な温泉ってご紹介したばっかりじゃない？そうなんだけどね、ニューヨークに関しては食べ込みとか垂れ込み来てなかったからさ。来てたわよ、湖南温泉。そうそう、江南さんはね泉質いいし朝食は美味しいんだけどもね、サウナメインの飯旅ビズ的にはちょっとね。確かにサウナはね 2,3 人サイズなのよね。そうなのさ。っていうかこんないいサウナがあるなんてって感じよね。薩内川ガーデン温泉、日本トップレベルのお気に入り加減だもんね。そうなのさ。だってね、ここ最高すぎじゃんここは飯旅ビズが垂れ込みっていうかおすすめする整いどころですね。なんといっても豊富な選べる4種のサウナと整いスペースに豊富なインフィニティチェア、セルフロウリュし放題っていうのが画期的すぎ。サウナ水風呂外気浴がアウトサイドで完結できるっていう最高のサウナ環境。超整いまくりスクワイヤー。誰？イエスのベースさ。知らんわ。デレレデレバレる
るサウナ欲しいな。欲しい。どこだっけ？どっかにもあったじゃん、バレルサウナ。あ、東川でしょ。北牛の森キトロンさん。あ、そうそう。あそこもすごかったね。国内トップクラスの浴場でしたね。湯船がもうちょい深けりゃ最高なんだけどな。国内トップクラス？確かに日本一浅い浴槽かも。だったらくるぶしまでぐらいしかお湯来なかったね。そうおっしゃい。足湯かよ。腕が足長すぎるから。屈指の短足さんが何をおっしゃっておりますか？ 6. Nishi Jiu Gojo Manami 35. Manami Indo Really Dal. 帯広の住宅街、ちょいと変わったデルタ交差点にあります南インドカレー屋さん。お店の存在は知りつつも未食だったところ、ちょうど視聴者さんからタレコミいただいたのでね、お邪魔しました。ランチメニューはランチミールス1種類でございます。すごいね。一本勝負。はい、まずはメインのカレーを4種から選びのライスの量を選びの。あ、B の美味しいよね。違う、関係ない。今回はシェフのおすすめチキンカレーにしてしまいましたよ。チキンカレーにしてみましたよ。最初によく混ぜてからお召し上がりくださいって説明がありますが、南インドカレーはとにかく混ぜるが鉄則らしいよ。結構なボリュームだねこりゃ。ぐっちゃぐちゃにして手で食べるんでしょ。そうそう、ぐっちゃぐちゃにして手で食べるの。ぐっちゃぐちゃに。ぐっちゃぐちゃに。そう、カレーが来るなりみんな混ぜ混ぜしだすのよ。なんか狂ったように無言で。なんか異様な光景だね。カニ食う時みたいな。あ、そうそう、そんな感じ。本当は手で食べたいよね。バナナの葉っぱと上でさ、ぐちゃぐちゃしてさ、本格スパイスがしっかり効いてて適度な辛さで美味しいですね。確かに混ぜた方がまとまって深みがありますね。甘い酸っぱい辛いがなぜか喧嘩しないんだよね、スパイス系のカレーって。あ、これ食べてみたかったんだ。ドーサっていうやつでしょ。ドーサクレープみたいな。そうそう、でドーサドーサね、クレープみたいな生地で美味しいよ。ちぎってカレーにつけて食べたり具材挟んだり、いろんな楽しみ方で食べれます。ミールス大満足でした。グリーンカレーランキングトップ5にランクインでございます。おー、いいな。南インドでも食べたいな、たまに。カツカレー担当と交換する？それはできん。 7. Mermu Lo. Ramen Genki. 住宅街のラーメン屋さん。メニューが豊富で使い勝手がいいお店ね。こちらはオーソドックスなラーメンとセットがお得のようなんです。あら、中華チラシとのセットもあんだね。そうなんだ。めちゃめちゃ迷ったんだけど、今回は初回につきね。あら、なんと魅力なセットたちひろし。泣かないでしょ。特別ではないんだけども、これがいいよね。ちゃんとちっちゃいラーメンがセットで1000円ぽっきり。嬉しいじゃないですか。安い。どっちかっていうと中華そばっぽい感じなのかなと思ったらね、旭川ラーメンみたいな細めの縮れ麺で小麦の香りがする美味しい麺でしたよ。旭川系だったら私好きなやつちゃいますか？はい、絶対好きなやつっすね今回はちょっと醤油ラーメンで行かせていただきましたが、地元の方はね、みんなあんかけ焼きそば食べてたんだよね。うまそうだったな。広東麺もあるんだよ。あら、これはぜひ全部いただきたいですね。近所だったら通っちゃう。いいね。じゃあ今度はあんかけと広東麺で決まりだね。だ。 8. Today's Katsu Curry. Ek Da. Kami Ya. 1971年創業の老舗レストラン。池田町の人は一度はみんな来てるんではないでしょうか。完全に全員来てるんじゃないでしょうかね。人口1万人足らずの小さな町に巨大ファミレス。この大きなレストランってのは何かしら違和感すら感じる。そんなサイズのレストランでしたね。そうそう、この静かな小さな町にね、と思ったらなんと観光バスで団体様が来るわ。すごかったね。驚きです。そういうことだったんですね。ねえ、メニューはステーキからお刺身、天ぷら、ラーメン、寿司、そば、うどん、スパゲッティまで何でもありありよろず系のレストラン。こちらはカツカレーうまいよ情報をタレコミいただきましたんでね。そうなんです。楽しみにしておりました。見てください、この
具沢山のカレー、懐かしいやつです。めったにお目にかかれない涙ものの昭和のカツカレー。山崎くん家に泊まった時に出てきたようなカレーです。それわかる人いる？いや、いるわけないよね。とにかく美味しいやつさ。玉ねぎ、人参、じゃがいもゴロゴロのオーソドックスジャパニーズカレーライス。 Orthodox Japanese curry rice. そしてちゃんと美味しい。しょっぱくないんだ。これ美味しいカレーでしたね。とろとろる加減がちょうどいい。辛さはちゃい物足りねえが足せばいいんです。足すことはできるじゃないですか。しょっぺいやつは味引けませんからね。そうなんです。だから味は控えめがいいんです。賛成ね。グリーンはカツ丼担当大臣。卵もトロットロすぎず硬すぎずの絶妙な閉じ具合でジャスト私の好きなタイプ。タレは甘辛具合がちょい濃めではありますが、みんなが好きな味って感じですね。これグリーンにはほとんどの浮世の食べ物が濃いっていうことになっちゃいますからね。そうとも言う。長浜ラーメンぐらいかな、私にちょうどいいお味加減って。ああ、長浜家ね、いいね。そしてお米が美味しいですね、北海道。そうそう思った。九州のお米と北海道のお米って違うんかね。ねえ、つくづく北海道は米がうまいと思います。飯したビーツでございますね。っていうかびっくりするぐらい美味しくない地域あるよね、同じ日本で。ねえ、なんでだろう。9. Higashi Ichijo Manami 15. Tonkatsu Miyabi. ミシュランガイド北海道2017特別版ビブグルマンに掲載のお店。こちらも行ってみてくださいってタレコミいただきましてね、やってまいりました。意外な展開でしたよね。よもやの名古屋チックな品揃え。ねえ、びっくりしたぜ。味噌汁が赤だしだしさ。いや、それにしても不覚にもビブグルマンのとんかつ屋を見落としていた鳥羽飯旅ズもまだまだ修行が足りませんな。本当ですな。こちらの店主さんは素材一つ一つへのこだわりはもちろん、とんかつは衣が8割とおっしゃっててね、3日間寝かせた食パンで自作するパン粉を使ってるんです。熟成食パンってこと？通りで他と全然違うわけだ。独自にブレンドした油でじっくりと揚げ、こだわりの衣で肉汁を閉じ込めるというね。だからこんなにもたれないさっぱりとんかつができるんだね。さっくり感がたまらないとんかつでした。いやー、美味しかったですね、とんかつ。そしてカツ丼ですよ。あら、これロースですかってくらいさっぱりしてて柔らかいし油が甘い。あとさ、カツ丼って玉ねぎに椎茸っていうのが主流でしょ。はいはい。こちらは長ネギが使われててねえ、甘辛だれが染みて美味しいのよね。斬新だよね。そうそう、すき焼きの時のネギみたいにくったりが絶妙でしたね。はい、これはいいお店紹介していただきましたね。ありがとうございます。ありがとうございます。ランチはこのとんかつが1180円だって。めっちゃいいじゃん。ねえ、しゃぶカツっていうのが気になるんだよね。わかる。次回絶対しゃぶカツ行きましょう。しゃぶカツってなんだね。 10. Shiholo Cafe Buo. 士幌市街から少し離れた森の中にありますカフェブーオさん。もう何ですかこの素敵な場所は。なんとこちらのお店、オーナーさん自ら建てちゃった系のお店でございます。富良野と十勝はたくさんあるね。 DIY の素敵なお店。ねえ、誕生秘話をゆっくり根掘り葉掘り聞きたいお店ですね。気さくなオーナーさんがいろいろ質問してもキラキラした目でお話ししてくださいました。これ建てちゃったってすごすぎはる。マジでこういうの建てちゃう人尊敬する。おいちゃんも割とクリエイトは好きな方だけど、建てるのは無理。無理。こんなちゃんとしたでっかいの。 I cannot do it myself. 3匹の可愛いラブラドールたちが出迎えてくれます。やったら犬に懐かれるグリーンに対し、おいちゃんは犬たちにそっぽを向かれ悲しいアフタヌーンでございました。悲しいこうい afternoon. う農村地帯の小さな森の中にぽつりとある隠れ家的お店、憧れるわ。ねえ、こちらは家具工房も併設されていて。核ですか。それはまずいですよ。やばいです。だよね。絵に木のぬくもりを感じる明るくおしゃれな店内でいただくお料理も美味しいね。あ、
パングラタン美味しかったですね。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。カウンター席やテーブル席のタイル張りがなんともいい感じの独特のぬくもり。大きな窓からは太陽の光が注ぎ込み、窓の外には北海道らしい白樺林が見えんの。森のようなお庭にはテラス席もあります。静かにゆっくりと流れる時間に癒される場所ですね。こういうお店が一番北海道って感じなんじゃない？だよね。11. Kamishi Hollow Miku ni to Gay Cafe。 なかなか通らないっていうか、結構北海道中車で走ってると思うんだけど、三国峠はお初でございますね。三国峠は北海道内の国道最高地点に位置する峠なんだそう。大雪山公園を見晴らせる素晴らしい絶景でしたね。エスプレッソソフトクリームってめっちゃ惹かれるじゃないですか。おいちゃん目がないですからね、エスプレッソ系のソフト。美味しいコーヒーとソフトクリームごちそうさまでした。峠の茶屋がエスプレッソカフェという時代に生きているということに感謝ですね。はい。そして一番のごちそうは北海道のこの雄大な素晴らしい景色。心を洗われる感じがしますわ。何もかもがちっぽけに思えてくる。本当だよね。こうして美しい国を旅していられることに感謝です。はい。株にいっぱい荷物積んで旅してるっぽい人がいたね。どっから来たんだろう。あ、そうそう。さすがに 125cc の株だったけど、いいね。みんなおのおののスタイルで旅しててさ。前回稚内行った時は宗谷岬に札幌ナンバーのスクーター止まっててビビったね。ね、ウケたねあれ。よく来たねそれでってね、インタビューしたかったわ。全くだ。ねえ、皆さんは旅してますか？旅はいいですね。ほんとね。こうして旅して美味しいものを食べて、視聴者さんが美味しいお店どんどん教えてくださってね。本当だね。やっぱ美味しいものの情報は地元の人が一番知ってるね。間違いない。ウェブリサーチだけではたどり着けない美味しいお店がいっぱいあるんだなってつくづく思いますわ。ほんとこれも視聴者さんに感謝しかありませんです。はい、たくさんの美味しいタレコミありがとうございました。北海道も引き続き掘り下げていきますけれども、今度は道外にもね。そうね、美味しい情報をぜひお願いいたします。特に九州地区ね。来週に向けて九州を集中して回ろうと思ってるんでね、九州の美味しい情報をご存知の方いらっしゃいましたらぜひ教えてください。よろしくしなちゅ。Shikaino Meshitabi wa Gachi de Mata Tabathai Higashikawa Higashikagula Kaiwai des. Otanoshimini. See you soon. 今回の旅でさ、はい。ほら道の駅で車中泊するじゃんか。いつだったか忘れたんだけど、朝にね、エンジン音がうるさい車がいたわけ。ああ、はいはいはい。7時ぐらいだったかな。たまにいいじゃん、なんかボンボンっていうボンボン系。ローカルあるあるですね。でグリーンはこうちょっと朝のおトイレに行こうと思って外出たっけさ、一人のおっちゃんがめっちゃなまってんだけど、朝早からそのボンボン系の車に対してさ、めっちゃ怒ってるわけ。勇敢だね。すごい、すごいと思って、なんか怒鳴り声のような感じで、もうみんな迷惑してんだろっつって、こう窓にもどんどんコンコンって、そんな激しくじゃないよ、注意する感じで言ってて、エンジン止めろよ止めろよって、周りがみんな迷惑してんだぞとか言って。長州の真似ですか？長州入ってましたで最後までさ見続けようと思ったんだけど、どうしてもこうちょっと朝寒くてお腹ニヤニヤしちゃったから、もうダッシュでこうこと済ませに行ってダッシュで戻ってきたわけ。最後まで見続けたくて、さっきもう車が去った後だったからどうなったか分からずじまいだったんだけど、ああいう勇敢な人のおかげで静かな朝が戻ってよかったなーって、もうちょっと考えていただきたいですよね。っていうか通るだけでうるさいからね、ボボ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 言うのね。結構夜はさ多いじゃんか。
ボンボン系、どこの道の駅もまあまあなんだろうね。でもエンジンかけっぱなしにする人減ったよね。やっぱりマナーが良くなってきた、数年前に比べて、ど真ん中でエンジンかけっぱなしでずーっと平気な顔してるやたらがいたけど最近はいない。端っこに行ってかけてる人はいるけどね。やっぱりみんなこう車中泊もメジャーになってきたからなのかね、いやーでも道の駅もいろいろすごいよね、綺麗でトイレとかね、なんかいろいろでも規制がかかりだしてるから、そうだね、宿泊目的にはご遠慮くださいっていうところが増えてきてるからね、これはちょっとなくなってほしくないなっていう。そうですね。あとトイレットペーパーの盗難がやたら多いって書いてある。悲しくなるね、なんで持っていくかな、そんなトイレットペーパーねえびっくりしちゃうこの前の小籠包小学生面白かったじゃん。あ、そうだね中華屋に行って家族3人でメニュー広げて席に座るなり僕ちゃんが何年3年生ぐらいかあれ。そうだね、小学校3、4年生ぐらいメニュー開くなりいきなりまずは小籠包だな親父かわいすぎるお父さんが逆にキョトンって二度見子供をしてたよね小籠包が好き、味を知ってる小学生ってすごいなと思ったね。なあ、いいもん食ってねいやそんないいもんじゃないんだよまだ小籠担保って言わなかっただけでいいなって、小籠包でよかった小籠包うまいからね、やけどするぜあれ可愛かったな、おませなお子ちゃまが多いですな時代が変わってますね。小籠包なんて言葉も知らないです。